3回目のワクチン接種を前に、仙台市内の医療機関では対応に追われています。政府の新たな方針に戸惑いも見られます。若林区の7号クリニックです。6月上旬から先週まで1日およそ60人に接種していましたが、今月9日に1回目接種を終えたことで、今週に入ってからは1日30人ほどが訪れています。なかなかタイミングが合わなくて、大規模も終わった後だったんで、病院に電話したらキャンセル出たということで、駆け込み的な感じで。2回目の接種を完了させた人の割合が県全体で 77.4%、 仙台市で 82% となる中、来月から3回目の接種が始まります。今まで1回目2回目頑張って接種にご協力させていただいたので、ちょっとまだ正式な発表はないんですけども、粛々と3回目も予約を受け付けて接種に協力したいと思っています。そんな中、こちらのクリニックにはすでに3回目についての問い合わせが寄せられています。いつから予約ができるかっていうお電話です。とにかく受診券がないことにはできないということなので、はい。さらに政府は昨日、これまでファイザー製ワクチンを使用してきた地域の医療機関などの個別接種でも、モデルナ製ワクチンを打てるようにする方針を明らかにしました。希望者が予約の段階で打つ種類を選べるようにすることを想定しているといいます。しかし、2つのワクチンの取り扱い方法は異なります。薄めて使うファイザーに対し、希釈がいらないモデルナ。接種する量も違えば、保管する温度も違います。モデルナ社製を使ったことがないので、添付文章とかもまだ読んでないので、おそらく当院に電話がかかってくる、予約を取る人はほとんどがファイザーを希望されると、一応うっすらと予想してますので、一応モデルナは来るんであれば、確保したいんですけども、スタッフとも勉強しながら、ミスのないようにやっていきたいと思います。厚生労働省は医療機関に対し、2種類のワクチンを取り違えないよう、接種の日時や場所を明確に分けることを求めています。